障害のある人も利用しやすいスポーツ施設を作るための研修会が渋谷区の東京体育館で開かれ、出席した施設の管理運営者にパラアスリートから実体験に基づいたアドバイスが送られました。同じようにこうマシンがこう配置されていても、車椅子ユーザーにとってはこう横付けできるスペースがあるかどうかだけでそれが利用できるようになったりすることもあるので、地図なので目でしか確認できないと。ただその道順を文章化してくれているところがたまにあるんですよね。そうすると視覚障害の疑問すごく理解のあるところなんだなっていうのを感じられるなというふうに思ってます。普段スポーツ施設を利用する中で感じる健常者には気づきにくい困りごとを伝える2人のパラアスリート。この研修会は東京都と東京都障害者スポーツ協会が開いたもので、自治体や民間のスポーツ施設の管理運営者などが出席しました。研修で説明されたのは、去年7年ぶりに都と障害者スポーツ協会が改定した障害者のスポーツ施設利用促進マニュアルです。改定により新たに施設のホームページの重要性が指摘されています。私自身が初めての施設を使おうって考えたときに、まず確認するのをホームページを確認します。自分の中でもこう想像ができますし、まあ、これだったら自分で行けそうかな、あ、こういうお手伝いしてもらえたら行けそうかなっていう想像ができるのでいいんじゃないかなって思います。障害のある方向けのページがあるって聞いた段階でまずすごく安心しますよね。迷惑かけたくないなって気持ちが、やっぱ障害のある方って、ね、持ちやすいですよね。その迷惑かけたくないなっていう気持ちも払拭されるので、なんかそういった点ではすごく必要な情報だなと思っています。マニュアルの中で先進的な取り組みをする施設として紹介されているのが荒川総合スポーツセンターです。浜田館長は断る理由を考えるより、どうしたらより使いやすくなるかを利用者と考えていきたいと話します。やってみてダメだったらまた相談すればいいし、トライアンドエラーでとにかくやって改善、やって改善だったりとか、先生と、施設側と、参加者の方と相談をしながら進めていって、で、満足いくような方向に持っていく。出席したスポーツ施設の管理者は、どの方に対してもコミュニケーションが大事だなっていうのがすごく印象に残ってます。更衣室がありますだけではなくて、その更衣室どのような動線になってるかっていうのが乗せてほしいみたいな意見もあったので、まあ取り入れていければなと思いました。東京都は来月にも研修会を開催する予定で、2人のパラアスリートはこうした研修会を通して東京がどんな人でもスポーツに触れやすい街になってほしいと期待しています。マニュアルを通じてですね、さらにパラスポーツに興味を持っていただいたり、障害の有無に関係なくこうスポーツをやってみようと思ってくださる方が増えたら嬉しいなと思います。まずいろんなことをチャレンジさせてもらえる、体験させてもらえる季節が増えるとすごくいいなっていうのは本当に感じますね。こちらが研修会でも使われた障害者のスポーツ施設利用促進マニュアルです。こちら、東京パラリンピックが開催され、障害のある人もスポーツをしたいという気持ちが高まっても、どこに行けばよいのかわからないという声や、さらに受け入れる側もどう対応していいのか、失礼しました、こちらのページですね、受け入れる側もどのように対応していいのかわからないといった声に答えようということで改定に至ったということです。はい、研修会にゲストで参加したパラアスリートの高田さんなんですが、競技を引退された後も地元杉並区のスポーツ施設を利用していまして、最近ボディーパンプ教室にハマっているそうなんですね。で、この教室でパンプ仲間がたくさんできまして、地元で声をかけられることが増えたということで、
スポーツの力で障害に関係なく友達ができたのが嬉しいと話していました。